写真もちろん。いった。監督にもぶたれたことないのに。ごめん、写真はまた今度ね。あのトスに完璧なタイミングで入ってきてた自分を称賛するべきだ。トスもタイミングも完璧だったから余計悔しいんだ。ごもっとも。でもラスト反応したのに拾えなかった俺の方がへこんで叱るべきだね。俺の方が悔しいね。何やっとってんだ。おお、通常運転帰るんじゃなかったっけ。 やっほー、飛び落ちゃん、ちびちゃん、元気に変人コンビやってる。痛いよ、岩ちゃん。お前は多分じいさんになるくらいまで幸せになれる。何、いきなり何度呪いなのさ。牛は食野郎、もっと悔しそうな顔しろっつんだよ。さすがお前の弟子だわ。弟子じゃねえし。どっちが勝ても、どっちかの負けつらは拝めるからね。うんこ野郎だな。どっちが勝ても、ムカつくから、どっちも負けろ。うんこ野郎だな。そのうんこ野郎ってのやめてくれる。クソ野郎とどっちがいいかいら。じゃあ、うんこかな。さあさっさと帰んべ。表彰式なんて死んでも 見たくないからね。お前つくづくうんこ野郎だな。及川、試合中に牛若の顔ちらついてんならぶっ飛ばすからな。珍しく裏のない笑顔だな。俺の笑顔はいつもまっすぐ純粋だよ。まっすぐ純粋って響きがすでに不純だ。お前めんどくせえな。ひどいな。怪我したらこともこねえんだボケ。ほら終わりだ。ストレッチ。まあサーブもブロックもスパイクも負けないけどね。あ、いった。 トスも負けないって言えよ、クソ及川。てめえセンターだろうが。公式戦でカラスのと当たったら、レシーブめちゃくちゃに乱して、まともにトス回しする機会なんか与えずに、ドンマイって言いたい。え、なに、だって天才とかムカつくじゃん。俺は女に、キャーキャー言われてるやつの方がムカつく。痛みはみっともないぞ、おばちゃん。急がー、すまん。お前、何笑ってんだ。殴るぞ。すぐ殴るっていうのやめなよ、岩ちゃん。岩ちゃんに全く気分。 お前は今までのいつ俺に勝ったんだ。岩ちゃんと俺の超絶信頼関係。会ってたまるか、そんなもの。岩ちゃん、足りない頭使うと頭痛くなるよ。いつも通りでいい。俺に勝負させろ。ウィス。岩ちゃん、いいとこ見せようとしなくていいんだよ。女の子は誰も岩ちゃんなんて見てないからね。はーい、落ち着いて。おい、その顔とポーズ腹立つ、やめろ。ひどいな。お先に失礼します。はーい、バイバイ。おい、くれぐれも夜更かしなんかすんじゃねえぞ。岩ちゃんは俺のお母ちゃんですか。 ごめんごめんごめん、しないしない。コンディションは万全で行くって。くだらねえこと言ってんじゃねえ、クソ。おいか、物質締めんだからちんたらすんな、グズか。悪口を略さないで、グズ。おいか、言い直さなくていいよ。ヘッチュー。ごかん、風なんか引いたらぶっ飛ばすから。それは散々すぎる。おい、こら、まだトスはかなわないなんて言うんじゃねえだろうな。闘病にかなわないよ。いや、怒んないで。試合になるとこのチビちゃん、本当厄介だ。今のうちにどっか埋めちゃう。おい、ほんと腹立つ。全国行くんだから最後 じゃねえんだ。岩ちゃん行け、勝つ。やめて言ってんじゃねえのな。余計腹立つ。及川さん、あの、嫌だね。ベーキベーキ、ネガイーじゃん。嫌だね。ベーキベーキ。及川、1年に絡むんじゃねえ。これはこれは、前回俺に5点差にやられた飛び落ちゃんじゃないですか。今回もどいてもらうぜ、飛び屋。おむしてけ。 こいつ、これで降参か。イエーイ、飛びよ、及川さんに頭が上がらないのず。ボール、女写真が嬉しいのか。そして飛びよちゃん、お前がこの先どうするのか知らないけど、いつから戦う時はブツブシでやるから覚悟してないよ。決めゼリフは鼻かんでから言えよ。ティッシュ使いますか。うるさい。機嫌がとおる。思ってた以上に飛びよがポンコツで嬉しいね。俺だけブレブレじゃんか。俺たちが負けません。かぶってきてんじゃねえよ、ひなた、この野郎。相変わらず面白いくらいの自信だな。 影山君、あの野郎とこ誰ですか。僕とても不愉快です。なんでしょ。バナナのお前のサーブを信じてミスったらラーメンおごりで。俺チャーシュー大盛り。俺は餃子追加で。入れるだけサーブもダめな。ほら、1年も頼んどけ。マジっすか。うん、ああ、ごめん。惜しい。ナイス、攻め攻め。次々。こいつ明らかに現代一ボール立たのにぶんどた上げカウトかよ。危ねえだろうが。 そうそう、それそれ。まずそれね。お前は基本好きに当てていいけど、足引っ張るなら引っ込めるからな。無駄に危ないプレーだけはすんじゃねえぞ。うっす。なんで岩ちゃんにだけ返事すんだよ。ごめん。やっぱお前とは友達になりたくねえな。なんで弱みとか握られそうじゃん。チームメイトの弱み握ってどうすんのさ。はーい、落ち着いて。落ち着いてる。まあ今のはしょうがないわな。 次次。さすがお前ら、しっかりしすぎてキャプテンからし。くそ、いいよ、だっちを見ると冷静になってしまう。おいか、帰らも来ない。マジかよ。さっきも先生に飯を奢ってもらったじゃん。うるえ。食わずにやってられんか。残念か。ありがとう。
変な人。